おはようございます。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 後ろの2人。はいよ、はいよ、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、これやばいな。うん、美味しそう。あの人にまたラーメン食べれる。あ美味しい、美味しかったです。おー、1年ぶりの暮らしとコーヒーの部屋に向かう道ですな。はい、こんにちは。こんにちは。暮らしとコーヒーの動画です。はい、今日はですね、はい、先日学生たちと、インターンの学生たちですね、はい、といった買い付けの様子を、はい、夏美店長と2人で見ようと、うん、で、2人でチャーチャー行くと、はい、去年と違って、今年はドキュメンタリーっていう形ではなくて、こういうちょっと、今までと違う形でインターンたちの活動をね、皆さんにお届けしようと思っております。はい、で、今回がまたあの DCS さんですね、うん、にお邪魔して、ニーザト君、まあ、レギュラーメンバーみたいになってますけどね、ニーザト君から学生たちがコーヒーが今どういう事情で、どういうコーヒーがあって、どういうコーヒーを君たちはフューチャーしてやっていくのかっていうところを決める、このインターンで一番大事なところですよね、うん、を、先日神戸の DCS の本社で行ってきました。その様子をお届けしたいと思います。はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。暮らしとコーヒーの動画。オフィス？あ、そう、あのカフェとオフィスが一体化した。へー。で、直営のカフェが1階に入ってて、で、2階からが全部入ってます。 DCS とは書いてない。コーヒーハウスフィールドっていうのがこのカフェの名前。相席食堂形式って、はい、気になるところがあったら止めるっていう。もうちゃんと資料まで用意してくれてて、なんか去年より売る気満々なんですよ。去年ちょっと売れたから、その話とかが尊敬をさせていただくような流れになってます。会社紹介というか紹介させていただくと、株式会社 DCS、 皆さんお越しいただいている会社は卸販売がメインの会社なんで、あんまりこう普段生活してても、この間表により顔色が出てくるような会社ではないんですけど、あの実はもともと創業が1999年に、あの会社自体は法人としては設立されていて、弊社の社長の佐野はもともと厨房機器のメンテナンスだったりとかに精通しているもので、機械を直すところから、たまたまあの英語は結構詳しかった、話せたってところで、まあ、コーヒー関係の海外商品の輸入っていうのを始めて、まあ、そこからコーヒーに特化した機械の輸入販売と、あとはその機械を自社でメンテナンス修理をするっていうのがメインの会社になってます。まあ、こういった商品がちょっとずつ営業入れてくる、看板商品、今年ちょっとずつ営業職も強い。ちょっと僕の自己紹介なんですけど、あ、ここから本領発揮です。僕は1996年6月6日生まれ、今は26歳です。え、6が多いんですよ。こちらの方が、はい、あの僕も大学してた時、まあ、当時21歳だったんですけど、あのコーヒーめちゃくちゃ好きで、コーヒー勉強しようと思って、中米のあのガテマラと南米のコロンビアに、まあ、コーヒー留学っていう名目で現地でスペイン語学んだりとか、コーヒー農家さんであの働かせていただいたりという経験をしました。で、帰国後は、はい、ちょっと止めます。ニーザト君はなんかこうコーヒー留学とか言ってるけど、ガチガチのストロングスタイルで大手コーヒーチェーン2社のバイトを掛け持ちして、それでお金貯めて、でガテマラに入って、現地でコーヒー留学って言ったらなんか農園に行ってわちゃわちゃする感じじゃん。だからピッカーとして現地で肉体労働を転々としながらやって、コーヒー生産の現場を現場の目線で見てるっていう。え、自分で飛び込んでいくってこと？そう紹介とかもなくそこで酒場で知り合った人とかに、あそこそういえば募集してたよってそこに行ったりとか、結構っていうかニーザとかどんどんよく無事で、いや21歳よ、それがすごいなって思って熱量が高い。はい、じゃあ続いていきましょう。新卒であの就職活動をしまして、をコーヒー製造販売を行っているメーカーさんに就職しまして、で、その後昨年2021年の4月に DCS に転職して、今は2人すぐ転職した。なので、もともと
生産国にも携わっていたりとか、あとは製造販売を行うメーカーにも出資したりとか、今は商社なので、こっちで原料の改正の販売者として、幅広く大きに携わっているのが面白いです。あ、楽しい。旅前に前にちょっとインターンシップなので、ちゃんと考えてほしい。今日はテロップゲームみたいな12月にイベントされるんですよ、はい。でそこでスワフェアです。スワフェアで売る、販売するためのコーヒーの原料を仕入れるっていうのが、まあ、今日の一番ですね、仕事になっていて、じゃあその、まあ、仕入れ業務をするときに、じゃどういうことを考えて世の中の会社の人たちはしているかっていうのを、まあ、ちょっとこう簡単に書いてみたんですけど、まあ、これちょっとマーケティングとか多分先生詳しいと思うんですけど、まあ、マーケティング 4P とかって言われるのを、まあ、ちょっとこう砕いて書いてるんですけど、商品を仕入れて、まあ、それを売るっていうふうになった時に、自分が好きなこう服屋さんとか行って、こう自分でインテリアの服を買うのとは違って、それを売るってなると、まあ、この4つを前提に商品っていうのは基本的にこう仕入れていかないといけないんです。でそれが誰に向けて仕入れる商品になって、でそれをどこで売るのか、プラス、まあ、それをどうやって売るのか、で最後は価格ですね、どのくらいの値段で売るのかっていうのを、この4つをすでにちゃんと意識して仕入れとか買い付けとかしないといけなくて、まあ、これコーヒー屋に当てはめた場合、例えば誰に向けて商品なのかっていうと、お店に来てくれた人向けなのか、それともなんかどっかの法人会社に売り込むのかとか、まあ、コーヒーでもその生まれ方っていろんなところ、まあ、先週一人も消費してるんですけど、お店に行ったその場、なんかイベントやその場とかっていうのは、まあ、どういう人が買ってくれるのかを想定したりとか、どこで売るのかっていうのは、こちらもコーヒーの店舗っていうのはなんかそのままイメージあると思うんですけど、まあ、EC ショップとか、まあ、例えば YouTube のライブ配信中に売るとか、まあ、いろんなやり方があって、まあ、そのどういう販路で売るのかっていうのと、あとはどうやって売るのか、プロモーションの部分も一緒に考えて仕入れをしたりとか、あとは価格で単純に原価に何パー乗せて売るっていう考え方でも全然問題ないと思うし、あ、すごいね、深くしてますね。いや、これはもう、下がってくれとか、その辺は、もう、キャンプ社長と。2年目だからやっぱりこう、すごいブラッシュアップしてきてくれてる。その辺を、インターンシップで多分、職業体験じゃないんで、そういうところ、去年の人やらせてもらってたんで、結構いろいろ考えるやつ。あとは最終、まあ、体験的に書いてはいるんですけど、最終イベントというか、人の感性みたいなことがあるんで、まあ、美味しいのも知れてるし、まあ、自分がこれみたいなものを決めた上で、まあ、これを当てはめていくみたいなことをしてもらえたら、とにかくみんなの中の美味しいっていう論拠をすり合わせて、これなら全力で誰にでも飲んでもらえるっていうものを言ってもらったらいいかなと思います。この概念を彼らこの前に学生たちにどういうことをさせたのかっていうのをちょっと教えてもらってもいいですか。いろんなお店に行って、コーヒーを味を知ってきてほしい。で、いろんなお店で、うちでもいろいろ飲ましたね、うん、去年と違って結構今年はもうスタートからがっつりコーヒーのことを、うん、もうとにかく数飲んでインプットした状態でここに来てる感じになってます、うん、はい、じゃあ続きましょう。またカップリングをしてもらいます。で、カップリングはどういうものかというと、カップリングはざっくり言うと、コーヒーそのものを強化するためだけのコーヒーを飲んで楽しむとかではなく、粉にしたコーヒーにお湯をかけて4分間やったら上澄みを落としてコーヒーの液体をすすって、それでインストチェックする。そこにないところ、マジ系がないかとか、濁りがないかとか、香りの時点と味の時点でこう差がない、で冷めてきた時と熱い時に比べして、でそれで納得いくものをこう仕入れの場合はそれを買う。やっぱりもう焙煎した後にカッピングとかもしたいんですけど、そういう時は品質チェック、ちゃんと焼けてるかとか、まあ、いろんなこうコーヒーのコーヒー業界で共通的に行われているコーヒーの味を客観的に判断する工程です。そのパッキングって言うんですけど、仕入れのパッキングっていうのをしていただくんで、実際にコーヒーの香りと味を確認していただいて、気に入ったものを、4人で、はい、相談していただいて、その一番がどういう味だったとか
っていうのを感じたものを書いていって、あとでみんなですり合わせをすごく感じてる。1周目はもうとにかくみんな自分の感性を信じて味を見てやってください。はい、では行きたいと思います、はい。カッピングですね、うん、これね、よくね、今すごくいい説明してくれたんですけど、カッピングはプラスもう一個意味合いがあって、うん、仕入れのためのカッピング、はい、これは今からやるやつで、もう一つが焼いた豆をちゃんと焼けてるかチェックするカッピング。これはあのカッピング の, あのカップに入れてこうやってやるとは限らずに、ドリップしたもの、うん、まあ、僕らクレバーでやったりするんですけど、でチェックすると。で、実はその前にもう一つあるのが皆さんのイメージにあるカッピングだと思うんですよ。あの生豆を買い付ける時のカッピング。でそこであの Q グレーダーとか聞いたことあると思うんですけど、いろんな資格を持った人が味覚をすり合わせて、このカッピングが一番詳細にやります。だからこれで香りが何点、味が何点みたいな、酸の質が何点みたいな点をつけて、スペシャルティブ、みんながイメージあるもので、僕らが今からするカッピングは本当に点数とかつけないので、点数つけたら激ムズなんですよ。なので本当にもう香りと味とをチェックしていいなって思うものをやろうっていうカッピングです。はい、では続きどうぞ。クラシックコーヒーの動画で、どこの何か何カ国あるかも全く捨てた状態で6種やると、そしたらそのフレーバーツリーとかでこういう味がするよねみたいなところを思い出しながら、去年はフレーバーホイールでやったんだけど、今年はフレーバーツリーで、あの方が分かりやすいから、うん、これとこれは一緒ですか？一緒、2個同じのがある。で、平均値を取るために2個やる。これで味がブレてなかった。この時点でどの香りが良かったかとかは、これがこの香りとか拾うと大変だから、どの香りが自分が好きだったかぐらいで拾っていった方が分かりやすい。かなり正確にやってくれてる。カッピングを分かりやすく省略しながらも、ちゃんと正式に近い形でやってくれてるから、香りのチェック中ですね。なんかね、やっぱ今年の子はね、笑顔が多い。すごくこの時点でもうなんかね、笑顔が多い感じが。去年は結構みんなこの時点はまだ緊張してたんだけど、もう違うし、面白いなって思って。あ、もちろんそのために来たんでしょう。そうですね。先生はこれを楽しみにインターンについてる説が。ちなみに先生はこの前にサービスエリアで5分でラーメンを食べてますから。いやれば段々分からなくなってくる。回れば回る。いや、ちょっと待って、これ何だろう。これ何だろう。各機なんかもうこれアウトしてニーザと質問してる。ドールかっていうのもいると思うんですけど、そのプラスしてなんか工夫してるところを深さっきそうね。なんでさ、ここ半年で一番いい顔してる。カメラが入ったから、カメラが入ったからだろ。あのリポミタンデーなんだよね。匂いを嗅いだら一回集合して、皆さんあの自己紹介忘れてますかね。あ、それぞれね。はい、就実大学経営学部経営学科2回生の柿木優と申します。よろしくお願いします。なんで緊張した。なんて呼んでください。あ、カッキーって呼んでください。はい、カッキーですね。就実大学経営学部の森本あゆみです。森ちゃんって呼んでください。お願いします。同じく経営学部の杉乃彩香です。杉ちゃんって呼んでください。お願いします。杉ちゃんは何部ですか？陸上部です。プロはこうやって香りを嗅ぐみたいなことをざっくり。プロの香りの嗅ぎ方。強弱と個性は別で考えていて、うん、単純にこう香りが強いコーヒーもあれば香りが弱いものもあって、それとはまた別でこのこうフルーツみたいな酸味とか、うんうん、ベリーなんか例えばシトラスみたいな酸味とかベリーみたいな酸味で、その個性と味、強い弱いっていうのはまた別なんで、そこは切り離して香りを見てますね。まずその強く香るのがどれかとか、自分がどの香りが好みかっていうところを香りチェックで拾っていって、もう本当1番が好きだったとか4番が好きだったとかでいいと、ベスト3ぐらい今つけとけば、でその3つでこう全員がすり合わせていけばだいぶ近くなるから、なんでこの中で自分が好きな香りを3つ探してください。やっぱこれで感じてもいいとか、そういう世界もすごい大事だな。けどもうこの時点で当たりはついた。みんな
これかなっていうのはもう決まっとったらしい。だから迷わずにルートまで、そうそう、自分の気になるところにスッと行って。僕もこの時、自分のガチ買い付けモービル入ってるんですよ。さお、早っ。香り嗅いでいただいたのはドライって呼ばれるお湯を入れる前の香りを嗅いでいただいて、お湯を入れたら次アロマっていう呼び方するんですけど、あのウェットな状態でさっきの状態でこう香りが違うのか一緒なのかとか、お湯入れる、あの最初お客さんは粉で飲むんじゃなくてコーヒー、あの液体になった状態で香りと味を楽しむんで、お湯入れた時の香りっていうのも確認する方法をします。もうカップに入っちゃうと香りってやっぱ弱くなっちゃう。はい、どうぞどうぞ。この時点で香りをちゃんとチェックしないと分からなくなっちゃうよ。ずっとこういう絵が続きます。いらなさそう。じゃあブレードは何をするかというと、割って3回ぐるぐる回すと上積みのコーヒーが下に落ちていくんですよ。でその瞬間に中のこう抑えられてるガスがこう同時に出てくるんで、そのガスの香りを嗅いで最終香りのチェックを終わらせるっていうのがブレスで、4分だったらするんですけど、まあ、イメージなんかこう刺して1、2、3ってこう上のところを混ぜながら鼻を近づけてこう香りを嗅いでいく。オーレスで、なぜか一緒に回るんですなんか抽出とこうパッキングの一番違いって、いい面と悪い面両方見ないといけないんですよ。こうパッキングするとどっちも分かるっていうのは。すごい、社長もこの後ご挨拶してくれたりとか、もうみんなが僕らがやってることに興味持ってくれて、スプーンカッピングってスプーン1本使ってすすって、で飲まずに吐き出すんですよ。飲んでいくとこれ1日これワンセッションなんですけど、多い時だと本当100カップとか200カップとかって大変やん。飲んでるとカプカプカプになって舌がこう分からなくなってくるんで、基本吐き出すんですよ。で気化させて鼻に抜けさせる感じ。ちょっとの量でこれを吸う感じ。肉自体大丈夫ですか？いや、もうだって5分以上経って口の中でもう一回エキス吸い込めば味が分かりやすい。こう猫舌。出た。3人、2人猫舌。情報が渋滞してる。これね、この時間帯まだ分かんないから、どんどん冷めていくとより分かりやすくなるから、今はざっとできるので、ざっとの話もあるから。まだちょっと温度があったの。新里さんが、新里さんがね、床下にここにあると。でも、僕らがカッピングするまでリストに載せてない。僕らカップしてから販売始めます。僕らが優先的に買えるようにっていうのでお気遣いいただいて、僕らに先にカップ先行してる。ここで温度が一気に冷めてきてるから、より分かりやすい温度帯になってるので、学生たちも味をかなり取りやすいなっていう。あ、いや、カッダメなやつもったい。僕はやばいです。僕はダメだ。すごい苦手です。お早めの味らしい。何が決めてるんですか？服だったら、例えばそのヨーロッパの方が、今年のトレンドはこれですよで、なんかトレンドなんで一緒ですけど、コーヒー業界のトレンドイコール新しいものっていうのは、新しいものしかなくて、それは、そうだね。今までいいものが注目されて、あんまりない業界で、どっちかというと、新しい技術とか、新しい製法とか、あれだと新しいオリジナル、新しい国とかで、普段こうやって育ってなかったです。が基本的にはトレンドになります。新しいものが出たらみんな世界中が飛びつく。トレンドは明らかに生成がトレンドになる。そうです。もうまた生成が。
で、そのトレンドが長く続いたせいで何でもありになっちゃって、面白かったですね。まあ、結局、新しいものだけが新しいものじゃないか。あれでかつて、あ、そのもう見ないよね。やっぱ、もう一緒まで新しいものになってるのか。めっちゃ美味しいですね。すげえ誘導してくるじゃん。なんかでしょ。そう。トレンドはこういう感じなんですよ。6番ですか。でもいいよ。君たちの感性で選べばいいんだ。コーヒーどういうものできたりとかしたと、あのコーヒーは違いなの。そうね。そうね。だから、まあ、2つの感性から今同じものを作ってるから全然違う着地をしてる。これまた面白い。やってやるんだ。これは買いません。買いません。わかるよ。香りの段階と今飲んでる段階の順位ってここからとか。変わりました。あ、変わったんだ。全然違う。全然違います。全然違う。お願いします。カメラっすね。全然違う。一君がどうしても全然違うを撮りたい。全員言わせてもらう。ちょっと考える？もう決まった？決まりました。早いよね。よし。じゃあ、皆さん、せーので指さすか。はい。じゃあ、いくよ。あなたたちが。売る自信があるコーヒーは、せーの、その理由を、あれ、最初から匂いとかやってった中で、一番ずっと自分の中で上位、いいなと思い続けて変わらなかったのが2番。なるほど。そう、変わらなかった。便乗したな。やっちは香りと、最初の香りと匂いの段階でずっと1番だったんですけど、吸ってった時に一気に味が変わって、 でも2は香りの時も吸った時もずっと上位。なるほど。っていう意味では変わらなかった。変わらなかった。で、振りやすそう。自分が注文してる。はい、これちゃん。なんか最初4番とか2でなんか迷ってて、ほう、なんか4の後味が冷めたら、わら、なんか分からんけど、なんか、あったかいうちは分からん。食べたことないような味にして、買い付ける豆が決まりました。はい。今の様子を見てどうでした？あ、なんかこう順調にね、やってたなと思う。でも、ビッチってすごいよ。で、みんながやっぱりこの後またなんで選んのかっていう説明になったけど、まあこれからまたちょっとその豆についての説明とかもあるんですけど、まあこれから何を選んだのかっていうところで結構ね、新里くんが仕掛けてきてるんですよ。で、これはちょっとまた続きでやっていきたいと思います。新里さんありですね。そうですね、まあ本当新里くんがよう頑張ってくれて、まあ新里くんをはじめ DCS の人たちがここまでやっぱサポートしてくれてるからこういうことができてるということで、学生たちが何を買い付けたのか、これは次の動画でご案内したいと思います。はい、どうもご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。自分も入らない。はい、何をしてきたか。どうやった、実際どうやった、皆さん。はい、何周もしていくうちに迷子になっていきました。あー、分かんなくなった。はい、はい、暑い時と冷めてる時の違いがこんなにはっきりするのはちょっとびっくりしました。びっくりしました。はい、はい、癖がすごいある豆が何個かあって違いは分かりやすかったんですけど、冷めてからまたその癖がそうでもなくなったり、面白かった。面白かった。はい、お疲れ様でした。この後座学を頑張りましょう。はい、はい、さよなら。ガチさが違う。一人ガチ加減がおかしい。おかしいよな、食べるのが。めっちゃ口やから。今お体張ってるね。なんでもっと。
食レポを自分がしたからと人に強要していくスタイル。